はい、今東千葉駅でございます。ここから千葉駅まで歩きます。で、実際物件から千葉駅へ歩く際はこの東千葉駅側は経由しなくて大丈夫です。今その途中の合流地点まで歩いてます。で、物件から千葉駅までのルートは結構いくつかあるんですけども、今回は比較的無難なルートで歩いてみたいと思います。今正面大和さんの車が今動き出したところ、あそこの交差点が東千葉駅入り口っていうところなんですけども、あれを右に曲がると物件側になります。なんで物件からこの東千葉駅入り口までは、まあ、歩けばもう 2,3 分なんですけど、間大通りがあるんでその信号が結構長いので捕まると5分ぐらいかかっちゃいますよね。捕まんなければこの東千葉駅までは来ることができます。今カメラ方向向けてる方が物件側です。で、ここまで来てこっち進んでいくと千葉駅方面に歩く形になります。で、この時点から物件まではプラス 2,3 分、まあ、それに信号を待つこと考えるとプラス5分ぐらい見てください。で、建設地のメインエントランスの目の前に財務局っていうバス停があって、だいたい平日毎時3本、土日で毎時 1,2 本運転されてるので、時間があればそっち乗ってもいいかもしれないですね。千葉銀の方を経由するので、今向かってるのは千葉駅の西口なんですけど、バス乗ると東口側メインの方ですね、大きい方に着く形になります。なんかおもろい車が通っていました。ここはややガードレールがないのは難点ですかね。その割に車はまあまあ通ります。上に見えてるのがモノレールですね。まあ、モノレール沿い行ってももちろん行けますが、今回はこの正面渡ります。これが千葉公園でございます。ここで一回アーバンガールの撮影してますね。すごく広い公園です。セブンイレブン目印ですけど、こっち側左
香港に入っていきます。何パターンか歩いたんですけどもね、まあこれが比較的楽だったかなとは思います。でさっきの東千葉駅入り口まではまあメインエントランスが出てもサブから出ても行けますね。だからまああと住戸によるんですかね、どの位置に住んでるかっていう。今ちょっとモデル訪問前の現地調査なので、そこはモデルで図面と見てみたいと思います。ここは車通り少ないですね。まあ言わずもがなではございますけども、千葉駅のこのにぎわいを楽しみたいんだったらやっぱ千葉中央側で買った方がいいですけどね。街はどうしてもまあナンパ通りとか含めてわちゃわちゃしてますけど、まあ千葉らしい楽しみができるかなと。まあ、物件で言えば千葉セントラルタワーがある方ですね。あっちはもう本当にあそこぐらいまでまだまだにぎやかで、新日本建設のタワーも建ててまたまた賑わっていきますけど、もうこっちは千葉駅利用したいんだけど静かなところに住みたいなっていう、本当そういった方向けですよね。先ほど建設周辺の動画から見てももう本当に静かな環境で、まあ、言われながら最寄りが、まあ、本当の最寄りは東千葉ですけど、千葉駅歩けるとはこう想像もできないぐらいな住環境なので、まあ落ち着いて暮らしたいけど千葉駅利用したい、でも駅近がいい、まあ、駅近とは東千葉ですね。ちょっと電車の本数は少ないですけど、あとはモノレールの千葉公園も歩けるので、まあ京葉線利用したい人もいいですよね。開幕勤務とかあったらいいんじゃないですか。まあ、千葉港あたりも木はありますしね。なんか東京に都心に通うってなると、まあ一旦どうにか千葉には出るってのが一般的ですけど、まあ時間選びはシャツもあるんですけどね、8時とかない時間も朝ありますけどね。だから千葉だともう課金しちゃう人多いですよね、グリーン車に。千葉始発じゃないと課金してもグリーン車座れないですけど、千葉始発なら課金すれば座れるので。これもよく電車が見えるとこ。弁天プラザ。まあこっちが本当に何ていうんですかね、向こう側と違って夜のお店もこっち側ないですよね。まあ、あっちのわちゃわちゃ感も好きですけどね、子育てってなるとこっちを撮りたい人も多いでしょうね。まあ雨の日はバスとか東千葉からの方が現実的ではありますかね。ちなみにあの地下道をくぐれば反対口へも行けます。
あ、すみません、私さっき西口側向かってる人です。ごめんなさい、公園口側ですね。西口側は今開発やってる方ですね。この駅ビルの向こうが西口です。こっちが公園口で、あっちカメラ方向まっすぐ行くと北口ですね。失礼しました、公園口でございます。公園口側なのでもう上がるとあの綺麗な方に出る感じです。が千葉公園口です。これくぐると反対側のあのバスターミナルの方に出ます。でこうまっすぐ行くと北口側です。ただ北口はあんまり使うことないですかね。こうエレベーターはありますが、で今階段上ります。まあ、昔の千葉しか知らない人からするとこれから見る映像は結構衝撃的かなと思いますけどもね。自分も千葉でマンション買ったことあるんですけど、古い時に買って新しくなって売ったので結構な値上がりでございました。自分が買ったのは千葉中央側でございます。なので実はこっちの今日見た物件側はそんなには歩いたことがありません。もう綺麗な千葉ですね。どんつきが千葉市跡地でタワマンになるとかならないとかどうなるか気になるところでございます。いや綺麗ですね。はい、中央改札到着です。懐かしい。